ご視聴ありがとうございます。今回は、とある変化の真っ最中の駅のご紹介です。上下線で配線もホームの構造も異なる構内の様子と、不気味すぎる地下通路の裏側、そして駅の外側にある貴重な遺構に注目です。遥か遠く離れたあの駅とのつながりとは、一体何なのでしょうか。私が今乗っているのは、南海本線の上り列車です。南海本線は、大阪の南の中心である難波から和歌山市駅までを結ぶ、全長 64.2 キロの路線。途中からは複数の支線が分岐しており、同じ難波を起点に内陸寄りを走行する高野線と並ぶ南海の基幹路線の一つとなっています。別料金の指定席車両を連結した特急サザンや、関西空港連絡特急であるラピートなども運行されています。この辺りの区間は去年5月に高架化工事が完了し、踏切が除却されました。進入側と進出側で対比線の向きが違い、ポイントの番台も違うのが特徴です。ただし高架化工事はまだ継続中のところもあります。次の羽衣駅では接続する高篠浜線にかかる工事がまだ続いており、高篠浜線は去年5月から再来年春までおよそ3年間運休することになっています。高架橋なども途中までしかできておらず、工事中の雰囲気が全開です。そして今回私が向かうのが、この次の浜寺公園駅です。渋い VVVF インバータの音に揺られ、高架線を駆け下ります。羽衣駅を出て間もなく線路が地上に降りると、上り線だけが半径1300メートルのカーブで左にそれていきます。先行列車はありませんが、先ほどの信号機は減速信号になっており、一つ先では注意信号にゲンジが下がります。その理由は一つ。そう、この先で上り線は分岐し、この列車は左の対比線に入線するのです。線路が分岐して、踏切を越えてほどなく、浜寺公園駅に到着です。通過線側は前後に曲線の入った複雑な線形をしており、少ない土地にうまく直線ホームが収められています。この列車はこの駅では退避せずに発車しますが、退避する場合はホームの入り口で時速25キロの制限が、その先の停止位置の前で15キロの制限がかかるようです。列車を降りて、ホームの後ろへと向かいます。全体的に綺麗な感じのホームですが、床面には仕上げのタイルなどはなく、側壁も斜め方向の部材が見える、簡素な作りです。また、ホーム上の柱は細い円柱で、構造物自体が大掛かりなものでないことが伺えます。線路の向こうから、3500系の空港急行難波行きが通過です。この車両はもともと、高野線と接続する泉北高速鉄道の3000系だった車両を、10年近く前に南海が譲り受けて、3500系としたものです。先頭部の左右上方に、車号プレートやロゴマークの跡が残っています。一方上り線の向こうに、木造の古さ全開の建物が見えます。仮囲いのせいでよく見えませんが、今私がいるホームとは時代が異なるらしく、屋根の作りも大きく違います。そして屋根からぶら下がっている看板には、難波方面の文字が。看板には3、4番線とありますが、矢印は左右に分かれており、一部列車という表記もついています。早速行ってみましょう。上りホームにベタ付きの駅舎との間には階段がありますが、横には蛇腹状のスロープもついており、バリアフリー対応にはなっているようです。下りホームへの連絡通路は、ここから階段を回り込んだ先にあります。地下通路は天井が低く、天井の照明には割れるのを防ぐために鉄格子のカバーが付けられています。そしてこの通路、今歩いているのは改札内ですが、改札外の自由通路も兼ねているため、双方の間にはフェンスが立てられ、動線が分離されています。序盤で左にクランクした通路は、今度は右にクランクしています。その途中で右手に伸びる階段がありますが、手前にフェンスがあり、上には行けないようになっています。また、ここから通路の内装や仕切りのフェンスの構造が明らかに古いものになり、これまでとは一味違う感じになります。しばらく進むと通路は突き当たりになります。こちら側には左右両方とも階段しかないようです。先に左へと進みましょう。階段の奥に見えているのが、先ほどのホームとは大きく違う古びた屋根。よく見ると左右対称ではなく、左側に張り出しているように見えます。そして階段を上がりきった場所にある木造屋根の下にあるのが、浜寺公園駅の下り、1番線と2番線のホームです。
床面は石が敷き詰められ、屋根の部材には木材が多用された年季の入った施設です。ただし、先ほどのカットに映っていたのは3、4番線。そのホームがあるのが、下り本線と先ほどの上り線との間の場所です。この浜寺公園駅でも高架化工事が進められています。事業延長はおよそ 2.7 キロで、浜寺公園と一つ上り方にある諏訪の森駅を高架化する計画です。概算事業費は423億円で、2028年3月末の完成を見込んでいます。すでに駅自体が高架化された下り方の区間よりは遅れをとっており、まだ今年5月に上り線を架線に移動した段階です。旧上りホームでは屋根の解体がある程度進んでいるものの、ホーム中央の屋根はほぼ丸ごと残っており、ホーム自体もよく残っています。そういえば正面の屋根、鋼材で補強されているところがありますね。そしてこの駅の特徴が、元の上り線の廃線です。普通の島式ホームである下り線に対し、上りホームの中間あたりで上り線が分岐しており、上り方のホームは対比線の横に設置されています。そのため、このホームは下り線側とは大きくずれている上、妙に長くなっています。対比線のみにホームがある、いわゆる新幹線型の廃線である一方、手前の本線にもホームがあり、これらは本線側が3番線、対比線側が4番線となっていました。ホームは途中で折れているものの、全長330メートル余りという、南海線内でも類のない長さだったのです。駅下り方の踏切からは、下り現在線と上り急線、そして上り現在線が並んでいる様子がよくわかります。意外なことに、上り急ホームの上にあった植え込みは、今もそのままになっています。架線中が右に余っているので、今後下り線が架線に切り替えられた際は、上り通過線のすぐ横に線路が敷かれるようですね。南海本線には8種類の種別がありますが、この駅に停車するのは、普通と準急の2種類のみ。ただし日中は準急がないので、日中この駅に止まるのは、毎時4本の普通列車だけ。上下線とも日中の退避は基本的に行われないらしく、4番線を発着する列車は朝夕の一部に限られていたようです。今年5月に上り線が架線に切り替えられた際、ホームは対比線側にのみ設置されたため、上下線で姿が違うとはいえ、廃線上はオーソドックスな構内になりました。そして地下通路の構造が途中で変わっていたのは、上り線を架線に切り替えた際に西側の入り口を移したことで、通路自体を伸ばす必要が生じたからです。フェンスで覆われていたあの階段は、上り急ホームへ繋がっていた階段の名残です。また、改札外の動線も当時はおおむね同じ位置で地上に出ていましたが、連絡通路が伸ばされた際に解体され、こちらの痕跡は残っていません。なお、連絡通路にはもともとエレベーターはありませんでしたが、通路が伸ばされた際、西改札の建物内にエレベーターがつきました。このエレベーターは両側にドアがあり、改札内外の動線が共用しているという変わった構造をしています。一方東側は元のままとなっているため、改札内外ともに階段しかありません。高架化工事が進んだ際には改良されるはずですが、もうしばらくの辛抱です。下り普通車が到着です。これは先ほどと同じ3500系で、ライトの周りの作りが先ほどの編成とは違いますが、正面の左右にロゴなどの跡があるのは同じです。南海本線の日中の普通列車は、末端部の和歌山市まで、全線2時間近くを通しで運行されます。下り普通は朝夕は対比線を発着する場合もありますが、日中は対比もないので、本線を発着します。古さの残る下りホームを、上り方に向かって進んでいきましょう。こうした島式ホームの場合、屋根の支柱は左右対称になるのが一般的ですが、このホームは違うようです。本線側の端に柱を出さないことで、動線をスムーズにするためでしょうか。そして上り方には、空調付きの待合室が鎮座しています。反対側には足元の部材が朽ちているところもありますが、随所に装飾が施されたこの建屋はおしゃれな作りで、ただ古いだけというわけではないように見えます。内部もこんな感じ。古いながらも品格のある内装です。見た目こそ古いですが、エアコンも完備されており、暑い夏でも快適です。また、ホーム上の排水口も最近ではあまり見かけないタイプで、年季が感じられますね。さらに先へと進みます。後からホームが延伸されたらしく、先端部では床面がアスファルト舗装になっています。
かつてはこの先のあたりにも上りホームがあり、前方の踏切の手前あたりまで続いていたのですが、上り線を架線に切り替える際に干渉するため、切り替え工事に合わせて撤去され、土台の一部が残るのみとなっています。ホームのすぐ先には、資材の出し入れに使うと思われる踏切があります。遮断機もついておらず、いかにも工事用といった感じです。5万系ラピートが通過です。2020年4月以降、一部列車の運行が取りやめられた状態が続いていましたが、今年5月に全列車の運行が再開されています。この駅は通過ですが、この車両は後で登場しますので、覚えておいてください。構内はこれでおしまいではありません。地下通路からの階段の出口で後ろを振り向くと、その先にはまだホームが続きます。かなり狭い場所ですが、階段の左右は通行できるので、列車が来る前にそそくさと通過です。この辺りには白線しかなく、黄色い点字ブロックがないことから、ここまでは列車が来ないのでしょうか。地下通路からのもう一つの階段とは、ホームの端で合流します。ちなみにこの階段、先ほど私が上がった階段に比べ、数段古い仕上げになっています。スロープで線路と同じ高さまで降りた先にあるのが、この駅のもう一つの出口、東出口です。手前には乗り越し生産機があるのみで、構内踏切を渡った先に、改札機を2台備えた小さな出口があります。東出口の外観がこちらです。波打ったひさしと、楕円形を空に押しつぶしたような、変わった形状の柱が特徴です。建物には窓口もありますが、東出口には駅員は配置されていないため、乗車駅証明書発行機が設置されています。なお、窓口前のインターホンは、駅員がいる西出口からの応答ではなく、一つ隣の羽衣駅からの応答です。自動改札機のメンテナンスの音を除けば、実にのんびりした雰囲気です。下り線が架線に切り替えられた暁には、現在の下りホームはもちろん、残っている東出口の建物も建て替えられることになりそうです。ただしこの駅の歴史の痕跡のうち、一番重要なものは、現在もあの線路の向こうで大切に保存されています。西改札の外観がこちらです。一見してわかるシンプルな構造の通り、この改札は高架化工事の中で、上り線を移設する前後のタイミングで供用が始まったものです。一方それまで使われていた駅舎が、この向かって右側にあります。この駅舎は、駅開業から10年が経過した1907年に建てられて以来、2016年1月まで100年余りにわたって、駅舎として使用されてきたものです。駅舎は上りホームにベタ付きになっており、駅舎正面の改札を抜けると目の前が上りホームという、便利な構造でした。設計したのは、東京駅丸の内駅舎で知られる辰野金吾で、辰野が初めて設計した駅舎が、この建物だとされています。屋根の正面に見える、ドーマー窓と呼ばれる屋根窓や、柱の骨組みを外部に出して装飾として活かしたデザイン様式などが特徴で、辰野が若い頃にイギリス留学していたことに影響されたという説があるほか、細かな装飾は随所に見て取れます。1998年には、国の登録有形文化財に登録されました。駅舎のたもとには、詳しく見ることができる QR コードもあります。開業当時は浜寺駅という名称だったところ、この駅舎の新築と合わせて、現在の浜寺公園駅に変更されました。現在では日中は普通列車しか止まらない駅ですが、西側にある浜寺公園はかつて大阪からの観光地として有名な場所であり、あのような立派な駅舎が建てられたのには、当時の賑わいも関係しているようです。この駅舎には高架化工事の際に解体される話もあったものの、最終的に建物を保存して活用することが決まり、解体は免れることができました。そして、現駅舎と並んだ旧駅舎を見て、何か気づかないでしょうか。もともと上り線にベタ付きとなっていたのに、今の駅舎は旧上り線から離れているのです。そう、この旧駅舎、元の位置だと上り架線に干渉することから、2016年1月に駅の機能を仮駅舎に切り替えた後、同年11月から12月にかけて、引き屋と呼ばれる手法で現在地に移動されたのです。これは、建築物をそのままの状態で移動する建築工法であり、複数の条件が揃わないと実行できません。この駅の旧駅舎の場合、平坦な土地が広がっており、建物の作りがしっかりしていて、歴史的価値が高いことが功を奏したようです。一方、移設されてから5年余り経つこの駅舎は、ただの置物になっているわけではありません。
正面向かって右はステーションギャラリーになっており、おしゃれな照明や内装が活かされた内部には、かつての写真が展示されています。その中には、この駅舎がホームにベタ付きになっていた頃のものもあるなど、見ていて飽きないギャラリーです。また、中央と向かって左側は、毎週火曜日以外カフェとして営業されており、冷房の効いた室内でケーキセットも食べられます。先ほどのメニューボードの片隅には、南海の看板車両、ラピートのイラストもあります。旧駅舎はこうして大切に保存されている一方、上り急ホームの解体も間もなく始まろうとしているほか、下り線が今後架線に切り替わった際には、現在下りホームにある待合室などの移行も完全に姿を消すことになりそうです。完成予定まではあと5年半。記録はお早めに。ご視聴ありがとうございました。